おはようございます。桜井です。本日も暗号資産の最新情報をお届けしていきます。ぜひ最後までご視聴ください。主な内容としては、イーロン・マスクさんの政治的な動きが同時コインに影響、XRP はついにブレイクアウト寸前なのか、そしてアメリカや世界各国で進む規制の変化も含めて重要なニュースをギュッとまとめてお伝えしていきます。では、まず注目の同時コインから見ていきましょう。2025年7月7日、同時コインは過去24時間で約5から6% 上昇し、0.163 から0.174ドル付近で推移しています。取引高は10億ドルを超え、週末にもかかわらず非常に活発な売買が見られました。注目されたのはイーロン・マスクさんによる新たな動きです。彼は新しい政治団体アメリカパーティーの設立を発表しました。これまで暗号資産、特に同時コインへの関心を公言してきたことから、今回の発表をきっかけに同時コインが今後象徴的な存在になるのではという期待が高まっています。また、大口投資家、いわゆるクジラの動きも確認されています。24時間以内に1億同時以上を保有するウォレットによる積極的な買いが観測され、個人投資家の利確売りを吸収するような形で価格を押し上げています。テクニカル的にも 0.166 ドルから 0.173 ドルのレンジをブレイクする動きが出てきていて、次の注目レジスタンスは 0.183 ドル付近と見られています。取引量は 1.1 から 1.5 億同時に急増していて、これは過去数週間の低調な取引を一気に塗り替える活況です。このように同時コインはマクロ要因と個別材料が重なり合って短期的な上昇トレンドに入ったと言えそうです。今後はアメリカの CPI や FRB の政策発表も影響する可能性があり、さらなる上昇のトリガーになるかもしれません。続いては XRP に関する注目の動きです。2025年7月7日現在、XRP は過去24時間で約 1.8 から 2.3% 上昇し、2.26 から 2.28 ドルのレンジで推移しています。24時間の取引高は20億ドルを超えていて、2.2 ドル台のサポートを維持しながら 2.33 ドルという重要なレジスタンスの突破を試みています。テクニカル面で注目されるのは XRP が長期間続いていたシンメトリカルトライアングル、いわゆる対称三角持ち合いの上限を現在テスト中だという点です。もしこれを明確に上抜けするような動きが出れば 2.6 から3ドルといった次の上値目標が視野に入ってくると見られています。こうした価格の動きを支えているのがファンダメンタルズ面での好材料です。まず2025年5月にリップル社とアメリカの証券取引委員会 SEC の間で和解案が提出されたと報じられています。この案では、リップルが5000万ドルの罰金を支払い、残りの7500万ドルが返還される内容が含まれていましたが、この和解案が裁判所から認められなかったので、現時点ではまだ不透明です。ただし、この動きにより XRP の法的な不確実性が少しずつ緩和されているという見方もあり、投資家の間では前向きな材料として受け止められているようです。さらにリップルはアメリカの通貨監督庁 OCC に銀行ライセンスの申請を行っていて、これが認可されれば XRP の信頼性と流動性はさらに高まると期待されています。また、現物 ETF の承認確率が 95% とのアナリスト予想も出ていて、機関投資家の本格参入に対する期待が高まっています。実際に2025年4月には XRP 先物 ETF が SEC に承認されていて CME での XRP 先物取引も予定されています。これは規制された市場での XRP 取引の拡大を意味し、今後の価格形成にも大きな影響を与える可能性があります。さらに XRP の保有アドレス数は2025年に入ってから 11% 増加していて、特にクジラと呼ばれる大口投資家が積極的に買い増しをしている動きも確認されています。このように XRP はテクニカルとファンダメンタルの両面で追い風を受けていて、
今後のレジスタンス突破、そして3ドル台への挑戦に注目が集まっています。では次はビットコインに関する注目の動きです。2025年7月7日、ビットコインは過去24時間で約 0.9% 上昇し、109,200ドル前後で取引されています。主要な取引所では 109,194 ドル付近をつけていて、24時間の取引高は約96億ドルに達しています。注目すべきは、14年間一度も動いていなかったビットコインウォレットが突如として20億ドル相当の BTC を移動させたというニュースです。このウォレットは2009年から2011年頃に採掘された初期のビットコインを保有していたと見られていて、動きがなかったことから、サトシのウォレットではないかと一部で噂されているという状況です。このような大規模な移動が行われると、市場では売り圧力かといった警戒感も出やすいのですが、今回は価格が大きく崩れることはなく、むしろ上昇基調を維持しているのが特徴です。このことから市場のセンチメントがいかに強気に傾いているのかっていうのが伺えます。また短期的には11万ドルの壁が強く意識されていて、そこを上抜けられるかどうかっていうのが次の焦点となっています。ボリンジャーバンドの収縮も見られていて、近いうちに大きな値動きがある可能性が示唆されています。一方、サポートは107,200 ドル付近に形成されていて、レンジ相場の中でも押し目買いの動きが見られています。市場全体の安定感を背景にビットコインは他のアルトコインとともに堅調な動きを見せているというふうなことが言えるんじゃないかなと思います。はい。では、ここからは暗号資産全体の動きと注目された個別銘柄の動向についてお伝えをしていきます。まず、市場全体のトレンドとしては、2025年7月7日時点で主要通貨が揃って上昇する全面高の展開となっています。ビットコインが約 0.9% 上昇し、109,200 ドル、イーサリアムは 2.2% 上昇して2570ドル超、XRP は 2.4% 上昇し2.27ドル、同時コインは 4.7% 上昇して0.1791ドルと全体的に強気のムードが広がっています。中でも注目されたのがボンクの急騰です。ボンクは24時間で約 16.6% の上昇率を記録し、本日最も上昇した銘柄となりました。ミームコインという特性上、急騰と急落を繰り返しやすい側面はあるんですけれども、今回のような短期間での動きは個人投資家の注目を集めやすいタイミングでもあります。一方で急落した銘柄も存在します。中でもトンコインはアラブ首長国連邦 UAE の当局がトンを10万ドル分ステーキングすればゴールデンビザが取得できるという噂を否定したことで価格が約 6% 下落しました。このように正確でない情報や過剰の期待が価格に大きな影響を与えるケースも多く、特にアルトコイン投資においては公式な発表を待つ姿勢がより重要になってきています。また、パジーペンギンやフォーなども一部のミドルレンジ銘柄では 5% 前後の下落も確認されていて、全体的には強気相場の中の銘柄選別が進んでいる印象です。このような背景から暗号資産市場全体としては強含みである一方、情報の審議に材料の精査が今まで以上に重要になっています。では最後に暗号資産市場に中長期で大きな影響を与える規制と法制度の最新動向について見ていきましょう。まずアメリカでは2025年に入ってからトランプ政権による規制緩和の路線が強まっていると報じられています。具体的には SEC が複数の主要仮想通貨企業に対して起こしていた訴訟を取り下げる動きが見られ、業界内では歓迎ムードが広がっています。また仮想通貨の法的位置づけや税制を明確にするための新たな法案審議も進行中となっていて、これによって機関投資家が安心して参入できる環境が整いつつあります。こうした動きはビットコインやイーサリアムだけではなく XRP や同時コインのような個別銘柄の取引にもプラスに作用する可能性があります。一方でヨーロッパやアジア諸国では逆の動きも出ています。例えば EU ではステーブルコインに対する厳格な規制が導入されつつあり、発行元に対するライセンス制度や
AML、マネーロンダリング対策の強化が進められています。アジアでは特にシンガポールや日本が仮想通貨交換業者に対する監視を強化していて、透明性や安全性を高める方向に規制がシフトしているのが特徴です。これは長期的には市場の信頼性向上につながる一方で、短期的には特定銘柄のボラティリティが高まる場面もありそうです。このようにアメリカは緩和方向、欧州、アジアは厳格化方向という地域ごとのスタンスの違いが今後のマーケット戦略に影響してくる可能性があります。特にグローバルに取引されている暗号資産にとっては、各国の規制ニュースが価格に直結することも多いため、投資家としては見落とせない要素と言えるんではないかと思います。はい。では最後に今日の内容を簡単に振り返っていきましょう。ここまでご覧いただきありがとうございました。最後に今日の暗号資産市場の注目ポイントを3つにまとめてお伝えしていきます。まず最初は同時コインの急騰です。イーロン・マスクさんによるアメリカパーティーの発表が材料視され、大口投資家の買いも重なって短期的に上昇トレンドが発生しました。今後は 0.183 ドルのレジスタンスを突破できるかどうかが注目です。そして2つ目は XRP のテクニカルブレイク間近の動きです。SEC との和解や ETF 期待といったファンダメンタルの好材料が続く中で三角持ち合いの上限を突破できるかどうか、次のターゲットは 2.6 ドル以上という声もあります。そして3つ目はグローバルな規制動向の変化です。アメリカでは規制緩和と法整備が進む一方、ヨーロッパやアジアでは監督体制の強化が進んでいます。これらは中長期的に価格形成や投資戦略に大きく関わってくるテーマです。このチャンネルではこういった今、暗号資産の投資家が知っておくべき暗号資産ニュース、特に海外で報じられている情報を毎日お届けしています。もしこの動画が少しでも参考になったと思っていただけたら、高評価とチャンネル登録がまだな方は、ぜひチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。はい。では、お知らせがあります。今、おすすめの取引所でビットレード X があります。先日、何本か動画をアップしています。まだご覧になられていない方は、ぜひご覧ください。今は AI の時代です。人間はどうしても主観が入ってしまいますが、AI にはそれはありません。なので、これからの投資っていうのも AI が入ってくるのが当たり前になってくると思います。そんな中、ビットレード X っていうのは AI を使って投資をしていきます。ぜひね、興味がある方は僕の LINE の方に登録してもらい、キーワードで AI とチャットを送ってもらえたら、ビットレード X の公式登録リンクを送りますので、LINE の方から問い合わせの方されてみてください。では、最後に重要な点をお伝えしておきます。暗号資産投資には価格変動のリスクが伴います。特に短期間で大きな価格の上下が起こることがあります。したがって投資を行う際には、しっかりとリサーチを行い、ご自身のリスク許容度を確認した上で判断をするということが大切になります。投資は自己責任で行うものであり、他の人の意見や情報に左右されず、ご自身で納得してから行うようにしましょう。この動画はあくまで情報提供を目的としていますので、最終的な投資判断はご自身で行っていただくようよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴していただきありがとうございました。